お世話になっております。マサルです。今回は DKIM について一緒に勉強していきます。今回学ぶ内容です。まず DKIM について概要をお話しします。その後前回勉強した SPF との違いについてお話しして、最後に DKIM レコードについて少しだけお話をさせていただきます。それでは始めていきましょう。DKIM ドメインキーズアイデンティファイドメールは送信元ドメイン認証技術の一つです。デジタル署名を利用して送信元ドメインを認証します。DKIM の流れを見ていきましょう。送信元ドメインの DNS サーバーでは、メールサーバーが利用する公開鍵の情報などを DKIM レコードによって公開できるように設定しておきます。送信元ドメインのメールサーバーはメールを送るときに送信メールに対してデジタル署名を付与します。受信ドメインのメールサーバーは受信したメールが正規のメールサーバーから送られてきたのかを検証するために、メールに付与されているデジタル署名を検証します。デジタル署名はメールサーバーの秘密鍵によって作られている情報なので、検証するためにメールサーバーの公開鍵の情報が必要です。そこで受信側のメールサーバーは送信ドメインの DNS サーバーに対して DKIM レコードの問い合わせを行い、DNS サーバーからメールサーバーの公開鍵の情報を含むDKIM レコードをもらってきます。DKIM レコードに含まれる公開鍵の情報を使ってメールに付与されているデジタル署名を検証し、検証に成功したら正規のメールと判断します。このようにメールに対してデジタル署名を付与して、そのデジタル署名を検証することで送信元ドメインを認証する技術が DKIM です。前回勉強した SPF と DKIM を比較してみましょう。SPF は IP アドレスによって送信元ドメインを認証する技術でした。DKIM はデジタル署名を使って送信元ドメインを認証します。SPF の場合、シンプルに IP アドレスを SPF レコードで公開すればよいのですが、DKIM の場合は公開鍵暗号方式を利用するため PKI を整える必要があります。よって SPF よりも DKIM の方が導入ハードルは高くなります。さらに DKIM では認証時にデジタル署名の検証を行います。SPF のように単純に IP アドレスを検証するだけではないので、SPF と比べてサーバーの負荷が高くなることも押さえておきたい特徴です。とはいえ DKIM は送信側のメールサーバーがメールに対してデジタル署名を付与することで送信元ドメインを検証することができます。デジタル署名を使って検証するため IP アドレスを使って検証を行う SPF よりも信頼度の高い送信元ドメイン認証であると言えます。次に DKIM レコードについても見ておきましょう。DKIM レコードは名称、種類、本文、TTL で構成されています。本文の P の後ろに公開鍵の情報が記載されています。この公開鍵を使って受信側はメールに付与されているデジタル署名を検証することができます。また DKIM レコードは TTL によって有効期限が設定されていることも覚えておきましょう。通常 DKIM の TTL は数分で設定されていることが多いそうです。この例では6000秒、つまり10分になっています。10分間はこのレコードを使って検証することができますが、TTL が過ぎたらこの DKIM レコードは利用することができなくなるので、受信側は新しく DKIM レコードを取得し直します。それでは今回は DKIM について一緒に勉強しました。最後に少しだけお知らせです。皆さんの応援のおかげで本動画シリーズが書籍になります。発売日は2023年9月26日、全国書店にて発売です。通信販売、電子書籍での発売もあります。詳しくは概要欄をご覧ください。これは私に届いた Amazon になりすましたフィッシングメールです。このメールの認証情報を見ると SPF も DKIM もパスになっていました。つまり送信元ドメイン認証の結果は問題なく認証 OK ということですね。なりすましメールなのにどうしてパスになってしまうのかというと、送信元ドメインがなりすましてないからです。攻撃者はこのドメインを使ってメールを送ってきています。このドメインの情報に偽りはないので、SPF も DKIM もパスになっています。攻撃者が属するドメインから正々堂々送られると SPF や DKIM では検知できません。その代わりドメインの情報が全然 Amazon と関係ないドメインからのメールになります。そのため私が利用しているメーラーは疑わしいメールだと判断して迷惑メールホルダーにこのメールを格納していました。
このように仕組みを理解してどのドメインから送られてきたのかを確認してみると、迷惑メールを防ぐ一つの方法になるかもしれませんね。